はい、どうも皆さん、お疲れ様です。カネリです。本日はですね、またもやブルックリンです。ブルックリンの今回はベッドフォードよりもちょっとエルトレインで奥に行ったモーガンステーションから降りて徒歩で5分ぐらい行った先に、これもう分かりますか、グラフィティがめっちゃすごいよね。もう価値のザ・ブルックリンみたいな感じ。あそこの四つ角とかもさ、見てほしいんですけど、もうグラフィティだからだらけで、ここにエルトレインヴィンテージと、あともう一つ忘れちゃったな、ここめちゃくちゃ大きいヴィンテージショップがあるので、そこにスペシャルゲストとともに今日は動画を撮っていきたいと思います。かわいいね、街中ね。もういるかな、ほら、ここがエルトレインヴィンテージ。もともとエルトレインヴィンテージって、そのエルトレインっていうサブウェイのねラインがあるんですけど、その中で始めたんだって。電車の中で売り始めたらしいんですけど。よいしょ、あ、いたいた。トモさんです。本日のスペシャルゲスト、トモさんでございます。金チャンネル登録よろしくねでしょチャンネル登録よろしくねありがとうございます。今日はお金超かわいい、ね、いい感じです。すっげーかわいい、まあ、そう、私も黒にしてる、ね、お揃いだよね今ね、うん、私たち長さめっちゃいい、かわいい、本当です、うん、めちゃくちゃざっくりいっちゃった。なんか外人感出たの、さらにね、エルトレヴィンテージってあっちだけじゃなかったっけ、こっちもなんかこっちもあって、で私が今日行きたいのが向こうだよね。そう、あ、私もあっち行きたい。あ、行きたい。でハロウィンはちなみになんかするの、なんか超でかい。ここがすごいですよね。そう、来たこと あるんだけど、はいはい、こっち惑わされたわ今。あ、ほらこれアーバンジャングルなんですよ。こっちがアーバンジャングルなんです。そう、 そう、 L じゃないんですよこれが。え、でもあ、変わったってこと。あ、そういうこと。変わったってこと。あ、そういうこと。来ました来ました、ほら、久しぶりに来たわ。でかいです。かわいい今日洋服。本当かわいいです。あ、ナイキなんや。そう、かわいいわ。かわいい、チャック、ジッパーも。あら、ほんまや、日本のアトレット。え、なんで持ってるの、すごい。普通に買いましたよ。え、普通に抽選、売り切れじゃなかったよ全然。え、嘘。当時、出発したてで買いました、うん、私はニューバランスで買ったの、これ、ね、ありがとうございます。あなたはニューバランス。ニューバランスですね、最近は。髪切ってね、そしてからこう見てくれ。そうね、まあでも基本的に安めのブランドが多いのかな、この辺は。海外から買い付けしに来てる方がいますね、ここにちらほらね。ちょっとちっちゃいか、色可愛いけどね。なんかインナーとかに来たら可愛いよね。本当に時間がかかる。でもこういうなんかすごいレトロなさ、わかりますか、こういうのとか。いくらなんだってこれ。これが25ドルですよ。めちゃ安ですから。カーハットのジャケット、ちょっとヴィンテージでしっかりこうエイジングがある。50ドル、ね、最高な。本当にガチアーミーのやつがあるんじゃないですか。私はそういうの詳しくないから全然わからないですけど、ありそうですよね。6ドルだって。そう、コーデュロイコーナー、え、安い。10ドルだって。15ドルだって。あ、スラックスもあるわ。おしゃれやな、かわいいね。はい、来ました、この辺の。私もちょっとガチでデニムは欲しいので、5023、なんだ、リー。ちょっと待って、かわいいかもしれないこれ。みんなどんなん買ってんの。でね、これわかります、これ渡れるんです。ブルルー、渡りますとこっちにもまた同じようにあるのよ。もう広すぎなのよ。持ってますね持ってますね。なんかわかんない、着てないんだけど。スイードジャケット可愛い。10ドル、かわいい、かわいい。着てみよっか。うん、着てみましょう。いい、どう、いいよ、ちょっと普通に出勤。あ、いいです、いいです、かわいいわ。マジ今の服にめっちゃ合ってる。かわいいじゃん。かわいいじゃん。え、買いだよね。うん、これだって10ドルですよね、はい、そうなんだ。だから何に着る、レギンス。でもなんか普通にダボダボのパンツでも可愛い。可愛い、可愛い、可愛い。私だったらなんか結構スウェットとか、ね、いやいやいや、うん、とりあえず私は自分の買い物をして、一緒に探してあげようか。やったおそらく入ってないと厳しいすごいこれ、ちょっと待って、私二人肩幅じゃん、もう肩幅じゃん、すげえはい、
何かね、日本もこれがいいと思わない？そうだよね、これ日本の、あのアメリカのスーパーこれ買い物できるしね。え、でもさ、日本もこれだったらさ楽だよね。これアメリカ結構主流ですよね。主流です。私もこれめっちゃ使う。日本の世界の人お願いします。はい、お願いします。開発パンパン。しかも着てる。しかも着てるし買ってないし、まだ買ってないし買うかもわかんない。着ながら移動しないとね、もうパンパンだから私たち。あ、でも可愛いな。こんなに持っちゃって。しかもこれ全部デニム兼ねちゃうのだから。そっか、そっか、そうね。確かにこれほぼ私とか。やば。もう本気モードだし。キッズモードみたいだし。え、これ迷うね。可愛いね、でも。ニューヨークってこれぐらいごつくないと寒いから。あとファンシー感は出るよね、ちょっと。だってガチですよ、これ。ガチのスウェットですよ。これめっちゃ高いもん。でしょ、これめっちゃええやつだね。私なんか、ペロペロすぎないから好きなんで。それめっちゃ可愛いで、やっぱ、カレちゃん似合う。似合う。トレントパンツに、スウェットか、トレーナーフーディー。かわいい。か、もうシンプルにデニムに、フード出す。フード出す。うん。か、シンプルデニムに、うん、T シャツ。シンプルデニム T シャツ。うん。オッケー。で、え、それ可愛いわ。あったかトレンチコート。はい。これ可愛いね。本が、これ、そう。20ドル。オッケー。これなし。私こっちの方が好き。これ買ったら無理だ。ねねね。ただこの生地がいいんだよね。キャンバス生地で。私も全部緑のパーマ持ってる。ガチ勝負。いや、わかるわかる。でもそのガチ勝負の時のコードがいいか。そうそうそう。そう。気を買おう。いいね。お買い上げです。マキノム10。マキノム10。OK, I'll choose. え、これどうやって買えるの？こうか。そう。いってらっしゃい。ぴったし。めっちゃ楽。うん、ぴったりだし。形、え、丈もバッチリ。丈ぴったやん。しかも、どこの？わかんない。アメリカンクラシックオリジナル。まあでもどこでもいいよ。うん、かわいい。これ買いましょう。買い、いくら？わかんない。6ドル。買い。いや、そんなに、こんな私ピタッとしてたら、うん、来て、あ、来て、こんな体最高よ、あんた。ザラだった。あ、そう、ザラの形に合うのヨーロッパ人しかないからな。そうなんだ。黒、絶対こっち。秋のリー。絶対こっちの方がお尻のフィットも可愛いし、丈もいいし、ウエストもいい感じ。大丈夫。オッケー、それの方がいい。よし、こっちにします。はい。ダイアゲン。デニム2本、コート2個、ネクタイ2個で60ドル。いい買い物。私60のの、あと、うん、テイラージャケット1の、はい、デニム1で80ドル。うん、お、いい。あ、他が安っ。楽しかった。マンハッタンが見える。綺麗だね。綺麗。アディダスサンバね。そう、サンバ気になるんだよね。わかる。でもサンバじゃなくて、うん、見えてる。あ、ガゼルね。そう、これもちょっと気になってるんだけど、はいはいはい、もう私のサイズはほぼ売り切れてないんだ。これまっすぐ行ったらグランド。あ、違うか。次はそれでわかるの。これ今アベニュープレトルとこ。アベニュープレトルとこ。アベニュープレトルとこ。うん、そこだ。プレットコプレットコってことかじゃないと思う。てか、どっかでちょっとビール一杯飲みたいから。飲みましょう飲んじゃおう。やった。だって今日日曜日だし。そうよ。トモさんの今日のハロウィンパーティーのための猫耳を求めて99セントショップ。こうやって本当に99セントじゃない。あ、じゃない。え、オーモスト。なんかちょっと待って。あ、惜しい。あ、惜しない。違うの。猫耳なんて一番簡単なのに。100均頑張れ。見てくれてありがとうね。トモズキッチン開始。鍋パーリーでーす。トモさんはいつあのスニーカーに興味を持ち始めたんですか？え、私ほらダンス始めたのが、はい、もう6歳とかでしょ。その時からスニーカーって常に。でもね、私すごい幼馴染仲良かった子がなんかね、はい、2人とも男の子だったの。幼馴染でね、池袋に住んでる子が一人だから。熱い。
そう、実家がね。ギャンギャン。そう、その子が、うん、池袋ウエストゲートパークだから見せた人は分かると思うんだけど、はい、ボーリング場が出てくるんですよ、はい、IWGP に、うん、そこのボーリング場の近所でして3人でよくそこのボーリング場に行ってた。ボーリング場に遊びに行ってたんですけど、めっちゃ東京っ子。なんと、はい、そのボーリング場の1階がスニーカー屋さんだったの。そうなんだ。いつもそこに遊びに行って、うん、スニーカーを見てなんか欲しいとか思うとその友達の男の子のお母さんとかがね買ってくれたの。うちお母さんがすごいずっと働いてたかな。そうだよね。そう、一緒にいることが多かったんだ、その家族と。その家族とかとその学校終わってから一緒によくいたのよね。なるほど。お母さんが終わるとそこに迎えに来るみたいな。はい。のをよくやってまして。いいですね。じゃあそういうところからスニーカーをよく見てたんだ。だからもう好きだね。話長くなったけど。だからもう小学生からだ。好きだね、小学生から。すごっ。カネチャンネルー。せーの。あーて。わー。美味しそうじゃん。わいたわいたわいた。わたもーくるくるやー。いつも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 つ。いただきまーす。いただきまーす。おいしい。うん。いや全然味大丈夫。うん。うん、意外と辛いです。いい感じです。意外と辛い。ごめんなさいって。ピーッ。なんか私これよく話すんだけど、はい、前話したっけ人生のスタートポイント。リゾの題名めっちゃかっこいい。人生のスタートポイント、これ私マジでみんなに言うんだけど、うん、とある日、はい、私ニューヨークで悟りが開いた時があった、はい、なんか悟りっていうか、うん、なんかスポーンって抜けて、はあ、じゃあいつぐらいの時ですか。ニューヨーク来たのが23、まあ、2、はい、まあ年で3年住み始めて、うんうんうん、とにかく人生の中で、うん、生きていく中で何でもいいんだけど、うん、ゴミを拾う道端で、はいはい、とか、うん、トイレットペーパーの芯しかなかったらレストランとかね、はい、とか、はい、こうとにかく人のためになることを自分からやっていこうと思った。うん、ちっちゃいこと、でもそのちっちゃいことやることによってポイントがたまるわけ。たまる。スタンプカード。間違いない。なるほど。はい。で、そうすると本当にいいことが起きるの。へえ。でも本当にそう思う、うん。自分がいいことやっぱしてると本当に返ってくるから、ガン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 行くのもいいんだけど、はいはい、でもやっぱり常に一緒に悩んでいないと、うん、いいことは返ってこない。何？もう生まれたての金になるわけじゃないですか。そうよ。もうトゥルントゥルンの。本当にそうよ。ね、トゥルントゥルンになった時に始まったのもね、X が。だから、うん、ライブが始まった。だから、2人ともだからが早い。カネチャンネルです。夜の街へ繰り出すともね。ということで、ともさんありがとうございました。楽しかったね。楽しかったですね。てか、めちゃくちゃいい買い物できましたね、お互い。早くカネちゃんの、イケてるザラのパンツ。はい。ちょっと私コーディネート頑張ります。出かけよ。マジアメリカンガールになろう。うん、ありがとうね、カネちゃん。お疲れ様です。いってらっしゃい。行ってくるよ。バビー。ドラッグクイーンの夜の街へ繰り出します。お熊と喧嘩しないように。気をつけて。ね。いってらっしゃい。ありがとうございました。お疲れ様です。ということで、私はお家に帰って編集ということで。本日も動画見ていただいてありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタン、あと高評価、コメントよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。 See you next time. バイバーイ。